日が上がりました。ありがたいです、本当。幸せです。ね、綺麗ですね。いいとこですよね、ここね。こういうとこあってよかった。素敵。本当、あ、おっしゃるはっきり見えるよ。もう7時になりましたかね。今7時ぐらい。じゃあ700円のお店行こうね。よろしくお願いします。行きたい。スープをつけてほしいです。飲み物はコーヒーですか。楽しいですよね。パンだけじゃないでしょ。なんか行ってみれば楽しみだから、ぜひ連れてきたい。でもね、あれね、見る僕は入れないから、じゃあこれぐらいで。これぐらいで。今日のご縁で。今日のご縁で。よろしくお願いいたします。じゃあ今年1年どうぞ。でももうちょっとしたらやってると思うのよね。来週。それでね、ご主人っていう人がね。築地に関係があった人みたいなの、その人が趣味でやってるだけだから天然酵母とか。でもパンそのものはそんなたくさんないのよ。でもピザ出してくださる。あんまりアップには耐えられない顔だからやわかった。そんな大きくないし大きいのよね。みんなでシェアして。でもね、出てくるとね、お腹いっぱい。おにぎりも出るし。おにぎりも1個出るの。それで700円。飲み物もついて。飲み物もついて、その他にいろいろ作るの。それは700円値打ちですよね。だから連れてってあげる。お店の名前は知らない。電話がわしてるでしょ。知らない。電話なんてかけたことない。そうですよね、普通はね。もうちょっと向こう。そうだね、この人。